あ、さあアンパッキング2日目やっていきましょう。前回がですね、紫色の主張の強すぎる男の子の部屋に来たんですけど、で整理をしまして、まあ、いい感じに寝てきたんですよね。なんで今回一人暮らし部屋らしきところに来たんで、こちらの整理をしていきたいと思います。あのこのゲームね、あの全体の家具の中から選ぶんじゃなくて、あの一つずつね段ボールから出てくるのがすごい良くて、あのね、なんつうんだろう、全体だとさ、ある程度家具の位置を決めてから置くじゃん。ただこれの場合っていうのは、このゲームの場合っていうのは一つずつ出てくるから、後から変えるっていうことがあるんですよね。それがすごい楽しいそこがめちゃめちゃ好きですね、このゲーム。さあやっていきましょうか。まずね、一番気になるこの段ボールにも入らなかったこのね、ブラウン管テレビみたいな、めっちゃ昔のテレビ、これ置きましょうか。パソコンの可能性ってもね、あると思うんで、まあまずここですよね。まあ、あのこの棚のとこに置くとかね、意味わかんないからねここは、あ、さすがに置けないか。でこの部屋ね、ちょっとひび割れてたりするから、なんつうんだろうね、あのアパート的なところなのかな、マンションみたいな。んで、あ、こんな感じで出てきました。例のささみ肉ですね。さあ見ていきましょう。あ、これはわかりますよ。前回ね、俺ね、お菓子って言ったんだけど、これ壁に当てるとね、これなんですよね。ヒルナンデスなんですよ。これはなんだこれ。何これ。大人っぽいね。この人多分ね、めっちゃ大人ですね。なんで、どうしましょうかね。この辺、あ、この辺飾るのいいね。あ、結構好き。こういう柱っぽいところにね、あの、なんつうんだ、細いところに飾るポスターめっちゃ好きなんで、いいっすね。これは黒い本だ。黒い本だ。黒い本だは、本田圭介さん、急に出てきた。黒い本田圭介さんは、めちゃめちゃあれですね。火を当たりすぎた感じですね。で、これは本ですね。でも本こんなとこ置いたらさ、取りづらいからさ、一旦この辺置きたいよね。本はね、取りやすいとこに置きたいんで。この間何が入るかお楽しみですね。で、あ、綺麗。え、この人もさ、あれなのかな、美術系の人なのかな。だよね、これ鉛筆のマークついてるから。あ、この人も割と美術系の人かもしんない。マジか。一人暮らしの美術系って感じで今んとこ思ってますよ、俺のところは。俺のところ俺は。これはなんだ、これ何、これ彫刻刀、彫刻刀かな。これ彫刻刀があるんで、この辺置いて、んで、これはなんだろうね。え、これなんだ、なんか、あ、手のデッサンみたいなやつかな。え、美術系みんな好きなのかな。で、俺も好きだけど、美術系は。いいね。あ、これあれだね。なんだっけね。こういう、人の構造を書くときに必要な本ですね。これ、おそらく。いや、いいね。めちゃめちゃ本格的って感じがする。なんか前回のさ、ここは多分ちょっと幼いんですよね。子供なんですけど、大人ってこういうのさ、買うよね。めちゃめちゃ本格的なやつ。まあ、子供でも買うと思うんだけど。さあ、段ボール2日目。段ボール2日目段ボール2つ目やっていきましょう。この細長い、なんか1個って感じがするんだけど、クーラーとか？うわ、なにこれ？あ、パソコンじゃん。え、パソコンか。パソコンここ置く？もうネタでしかないんだけど。でかすぎん？このデスクトップ。俺基本的に、もう見てこの音。もうさ、なんか下の人をさ、下の人いるよね、これ、こんだけ高かったら。何の音ですかって言われそうだよね、フレーム。苦情来るって。あ、終わりだ。これで1個ね、でかいのね。これ、机のとこ置いたら。あ、結構響かない。見て、すごくないこれ。机の上だと響かないんだけど、床だと、めっちゃ響くの。え、これめっちゃすごいわ、このゲーム。めっちゃこだわってんね、いろんなとこ。多分ね、気づけてない部分いっぱいあると思うんだよね。さあ、見ていきましょうか。これ、後ろとかもいけたね。ちょっと後ろとかもいけたね、これ。後ろにしていきましょうか。で、3つ目いきましょう。ささみ肉出てきまして。なにこれ、なにこれ、あ、キャラクターって感じかな。獣フレンズみたいなやつかな。で、この辺に、あ、ここいけないか。ここも悪くはないですね。悪くはないですね。まず2つ出てくるかもしんないから、一旦この辺に置きます。ね、こういうさ、壁にかける系ってめっちゃおしゃれになるんだよね、やるだけで。あ、アンパッキング！これ同じ人じゃないよね。え、同じ人じゃないっていう俺、設定でやってるんだけど、俺の中で。え、アンパッキングはやっぱりね、枕の上、あ、無理か、枕の掃除できなかったな。で、とりあえず、
アンパッキングやっぱここでしょ、抱き枕。アンパッキング来ました。いや、めっちゃ好きですね。安定感ある。で、これは歯ブラシ、歯ブラシは困る。あ、待って。これやべえわ。え、このゲームマジでおもろいわ。このゲームマジでおもろいわ。この部屋だけじゃない、今回。いや、マジですげえ。え、待って、これ、楽しくなってきた。より楽しくなってきた。もうここでしょ、歯ブラシは。え、待って、この辺とかも楽しそうだな。歯ブラシだって明らかにさ、ここ置く場所ないじゃん。こんな、あのさ、家のってじゃないや、椅子の上置くのもおかしいしさ、横見たらこれあるのよ。やばいね、これ。ちょっと待って。なにこれ。あ、これあれだ。歯磨き粉みたいなやつだ。いいね。歯磨き粉みたいなやつだっていうか、歯磨き粉だね。で、B ボタン押して。いや、ちょっと、便所の上。もうこれ使いたくないんだけど、この、便所の上に置いてるさ、歯磨き粉絶対使いたくないんだけど。で、これを、一旦、この辺置きます。いや、マジか。え、すげえ楽しいんだけど。あちゃ人形出てきた。あ、ポーズ変わる。何？なんか来た。何？なんかもらったね。で、ポーズ変えたいな。考える人めっちゃ好きだな、俺。考える人を、この上とか置けない？でもさ、フィギュア系ってさ、なんかずっと見てたい気がするからな。この辺置くの怖いしな。待ってね、ちょっと戻っちゃうな。一旦この辺置いていい？で、あ、ラジカセか。ラジカセはね、あんま使わん気はするんだよね。なんで、この辺に置きましょうか。いい感じだね。ズボン？急に来るじゃん。クローゼットの中とかもいける？来ました、いけるんですね、これが。楽しくなってきました、めちゃめちゃ。で、これは開くことはできないのかな？で、この中もいけるんですね。やばいね、これ。すげえ楽しい。めっちゃ楽しんでんじゃん、俺。で、ズボンは、しまいましょうか、とりあえずね。使うと思うんだけど。あ、靴。これ、新品だったら中に入れましょうかね。新品だったらね。ただ新品じゃなかったら、この辺に置くのもありなんですけど、ジペット置いとく、とりあえず。これは何？ハンカチ、ハンケチか。ハンケチね、こんなところ置いたらね、地震来た時に危ないから、ハンケチは、ハンケチってそこまで使わないと思うんだよね。この辺置いとく？クローゼットの中でもいい気がするな。あ、靴ね。靴は、ちょっと待って、これ、向き合ってる？あー、向きとかあんまない感じかな。うん、両方右靴みたいになってるけど、これ。両方右靴だったら嫌なんだけど、俺。なんて、靴屋さん行ってさ、靴買ったと思ったら、両方右靴だったみたいな。絶対嫌なんだけど、それ。んで、これ。あ、ブーツ！かっこいい！いや、こういうブーツめっちゃ欲しいんだけど、俺も。すげえかっこいいじゃん。いや、待って、おしゃれすぎん？これはハンガーかけられるじゃん。すごいね。え、なんかこういうさ、細かいところまでできるのいいな。これは？黒いハンガー一個だけあるね。え、この不バランスな感じね。リアル感出てるね、これ。めちゃめちゃ。あ、終わりましたね。で、次、三つ目行きましょうか。いや、楽しいな。さあ、何が出てくる？ん？ん？ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。ちょっとだけ待って。ちょっとだけ待ってね。これは、大丈夫？これ。ん？え、これ、待って、え？男性じゃない可能性もある。あ、そういうことか。男性じゃない可能性もあるよね。だから、とりあえず、まあ、これ、これは、そんな見せるようなもんじゃないから、引き出ししまいましょうか。よし、しまいまして。もう嘘でしょ？ねえ。ま、そうだよね。あ、女性か、これ。それか、女性の可能性もあるけど、やばい。変態男性の可能性もあるのか。なるほどね。そういう要素も入れてくるか、アンパッキング。アンパッキング、そういう要素入れてくるか。面白いね。なかなか。そうか。俺全員が男性、なんか主人公って聞いたらさ、男性のイメージが強くなるけど、そうだよね。わかんないんだもんな、このゲームは。考察ゲーだから。おー、いろんな種類あるね。で、これでやっていきます。いいね。なんかカラフルでめちゃめちゃいい感じなんだけど。これは何？あ、ポスターね。ポスターで、すげえな、このポスター。
かっこいいんだけど かっこいいねこのポスター。でこれでやって、あ、ゲーム機出ました。ゲーム機はまあなんか気軽に遊びたいからこの辺置きます。あ、出ました、猫、猫のキーホルダー、キーホルダーじゃない、人形置いといて、これは何ですかね、スカイツリーみたいなやつ。ひとまず本だからこの辺置きます。はい、消しゴムね。やっぱりね、なんつうんだろうね、このゲーム見てと思うけど美術系の人が多い気がするな、割と。何これ、楽器これ、え、これ楽器ではないよね、タンス、何これ、俺楽器にしか見えないんだけど。でもこの辺見たら、この辺っていうのはこの辺見たらなんかなんつう、開くものだと思い込んでしまうんだけど、え、これどうだろう、どういう感じで飾るのがいいのかな。下とかもいけない、上とかもいけないでしょ。この辺置きましょうか、とりあえず。で、これは？これ何これ？タオル？タオルかなこれ。パンツかタオルかどっちかだと思うんだけど、まあこういう見せ物じゃないものっていうのは、この辺置くのがいい気がするな。なんか、クローゼット開いた時にさ、いきなりパンツがあったらさ、ね、びっくりするじゃんみんな。だから、こういうものはタンスに、タンスの、タンスのタンスにしまうみたいな。ちゃんとこういうのも参詣してるんだね。いいね。これもパンツっぽい気がするんで、はい、こんな感じで置きます。パンツね。あ、いいこれ。え、この流れ良くない？で、これもう完璧でしょ？これしまいます。あ、トースター。トースターはね、こっちですね。明らかに。トースターは、割と使うものだからこの辺置きます。いいね。なんか、さ、こっちのもの家具をこ、左の部屋置くとかいいよね。台所に。パンツ？え、パンツまた出てきたんだけど。どうしよう。ズボンちょっと変えるか、これ。ズボン変える。ちょっとこの辺に置くってのもいいかな。パンツとりあえずこの辺に置きます。しましまのね、可愛いパンツを置きます。OK。で、これはなんだ？これ何これ？これもパンツかな？パンツ置くね。パンツ置く。パンツ率高いな。で、これは？あ、これパンツですね。で、これパンツなんで。もう何なのマジでこれ。ルービックキューブもね、すぐに遊びたい気はするんで、この辺置く？この辺置くのもいいかもしれないね。で、これは？こちらもですね、パンツですね。はい、パンツを置いていきましょう。すごい柄のパンツだな、これ。めっちゃ癖強いじゃん。で、これ、あ、待って待って、これちょっと回転させたい。OK！ こんな感じで置きます。で、こちらもパンツですね。パンツなんで、で、こちらも、俺、ごめん、これさ、俺、卵焼きにしか見えないんだけど。卵焼きにしか見えないんだけど。とりあえず、このパンツを置いていきます。パンツ率が非常に高いですね。あ、かっこいい T シャツ持ってんじゃん。これはやっぱこうかけたいですよね。畳むよりも、T シャツってね、こうやって畳むよりも、広げた方がね、シワができにくいんで。知ってました？知ってますね。で、これで、すごい怖いな、これ。俺だったら多分飾らないと思うけど。とりあえず、これは、結構ね、多分飾る系の人、のが多いから、この辺置くとさ、結構その、手に引っかかって、なんつうんだ、気づいちゃうこともあるから、やっぱ上の方置きたいんだよね。この辺かな？いいねー。めっちゃおしゃれ。で、これで、あー、出ました、パンツ。例のパンツ。パンツ率高いな。これ、あー、パンツ出ました。同じ柄もあるんだね。なるほど。お気に入りなのかな？この紫色のやつは。んで、同じようなやつはこういう感じで置いて、なんか同じようなやつなかったっけ？こっちにも。あ、若干違うのかな？あ、いろんなバリエーションあるね。全然っていうかちょっと違うわ、柄が。オッケー。さあ、3つ目ぐらい終わりましたね。次、めっちゃあるからね、この部屋。はい。うわ、ペンケースか。ペンケースに関しても、やっぱこの辺に置くよね。これは本ですね。本は、この辺置きたい。待って、本これ以上出てほしくないな。ラジカセはやっぱ心があってほしいから。で、嫌な予感するな、これ。嫌な予感する。お、なに？あ、マウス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 。そうだ、これ、マウスとキーボードがないじゃん。パソコンなのにマウスとキーボードないじゃん。今気づいた、俺。マウスはやっぱここですよね。やっぱここでしょ。
で、これは T シャツか何かかな。これなんだろう。あ、マウスパッドだ。マウスパッド。マウスパッド、マウスパッド。この上置ける。完璧。んで、置けます。これね、これをここに置きます。完璧。んで、あ、定規か。なんか持ってるものは似てたりするんだね、人によって。この辺置けない。だったら上に置こうかな。これは何これ。何これ。404-05。どういう本これ。どういう本なのこれ。あ、待って。謎の本ゲットしたから。いや、この辺置きたいけどね。どうしよっかな。この辺置くのもありだよね、クローゼットの中に。もう一旦こう置いていい？一旦こう置きたいわ、俺。んで、次は、あ、なんかさ、ぶっとい本が出てきだしたね、次は。何なのかわかんないんだけど。で、これも本ですね。めちゃめちゃ本率が高い。でもね、なんか、一番上にこのさ、美術系置くの俺嫌なんですよね。なんかね、すぐに撮りたいじゃん。で、ラジカセは上置くほど良くないし、って考えると、俺的にはやっぱこういう配置になっちゃうね。でも悪くないよね、こう本で挟んでる感じは。で、こんな感じでやります。サッター見に行く。何これ、バッグじゃん。めっちゃ可愛いバッグ。めっちゃ可愛いバッグ持ってるね。で、これは、バッグって、このバッグは何だろうね。めっちゃ使うバッグなのかな。だったらさ、この上とかも置きたいよね。あ、置けない？置けないのか。あ、この辺置こう。んで、何これ？あ、イヤホンじゃない？これ。イヤホンと音楽聴くやつ。まあ、音楽聴くものはね、すぐにね、取れる場所がいいですよね、やっぱり。置けないんですね。置けないんですね、それが。どうしよう。でも、生活感あふれる感じにしたいからさ、こんな感じで置きたい。あえてこういう感じで置きたいんだよね、俺。なんか生活感あふれてるじゃん。んで、あ、チェック柄のね、T シャツじゃないや、ワイシャツみたいなやつ。これかけます。で、これ前の方がいいかな。よし。んで、これはなんだ？何これ？どういう柄？どういう柄だ？なんかあれかな？キャラクターもんかな？んで、やっていきます。ズボンとかもさ、これかけたいんだけど、これは畳む感じになってるんだね。よし。んで、あ、豚のチキン箱来ましたね。アンパッキング2ですね。アンパッキング2ですね。んで、これこんな感じでいきます。うわ、かわいい。人魚みたいな服出てきたね。人魚みたいな。これもやっぱかけたいよね。いや、かわいい服だな、これ。ワイシャツもちょっと後ろにしとこうかな。ワイシャツを後ろにしたいんですけど、できない。まずこんな感じで置きます。あ、出ました、フィギュア。同じ人ではないのかな、これ。同じ人っぽく見えてしまうんだけど、まあ、フィギュアやっぱりさ、この上置けないから、この辺になっちゃうよね。ちょっと奥の方置く。よし。で、あ、ズボンね。ズボンはまあこの辺置きます。いい感じなんじゃない？ちょっとさ、この辺整理したいんだよね、俺。ちょっとだけ。ちょっとごちゃってるから。んで、出ました、サッカーボール。いや、サッカーボールね。え、待って、これサッカーボールってことはさ、同じ人じゃない？これ。これ同じ人の可能性ない？これ。え、どうなんだろうね、その辺。ちょっと、その辺調べてないんでわかんないんですけど、とりあえず、ここに 置いときます。んで、あー、こんなノートね。ノート系は、まあ、ノートっつってもあれだけどね、多分、書く用のノートだけど、置いといて。さあ、あー、なるほど、T シャツね。T シャツだったら、ワイシャツね。どうだろうね。これ着るのかな？よく着るんだったら、あれだけど、こういう感じの俺したいな。で、ワイシャツだけは、こういう感じみたいな。よし、これでいこうかな。このブーツまだ1個しかないから、ここ出てくんのかな？ 1 個だったらこれ、なんかどうなるんだろうって感じするけど。さあ、行きましょう。え、マジか。可愛い服持ってる。あ、待って、違う。待って、可愛い服持ってる、めっちゃ。めっちゃ可愛い服持ってんじゃん、これ。待って、絶対これいいやつだ。絶対いいやつだ。待って、どうしよう。どこ置く？ハンガーもうないんだよね。いや、こう置きましょう。T シャツの方がね、多分シワになりやすいんで、こういう感じにしといた方がいい気がするんですよね、俺の中で。何これ？何これ？
え、これ何これ、何これ、何これ何これ、黒色のチョークじゃないよね。え、これ謎のもん出てきたんだけど、これすごい謎のもんが出てきたんですよ、ですけどこれ、あ、時間か、なるほど、もうここでしょ、でもここでしょ、でも絶対ここじゃん、もうここ以外ありえなくない。で、うわー、シャツまた出てくるか、マジか、どうしようかな。シャツね、出てくるんだったらこう並べますよね、やっぱりこうなっちゃうよね。で、あー、またシャツ出ましたね。重ねる、これどういう柄、どういう柄と、もう一回見して、 見れないこれ、あれ見れないね、ごめんなさい、この柄ちょっと見れなかった、ごめんなさい。なんか緑色のね、よくわかんない生き物の T シャツみたいですね。こうやったら見れるかな。 OK、 あ、カエルね、カエル、かわいいね、かわいいね、カエル。とりあえず、まあ、多分ね、男性と思ってたけど、これ女性の部屋っぽい気がするな。おそらくこれ女性の部屋な気がしてきた、なんとなく。ほら、男性とかこんなん着なくない、こんな服ね、こんな服って言ったらあれだけど、男性でも、まあ、着る人は着るか。で、これ、あ、寿司出ました、寿司寿司来ましたね。で、エッフェル塔来ましたね。エッフェル塔はこの辺置きたいよね、やっぱり。エッフェル塔はさ、やっぱりこの辺置きたくなるんだよね、俺は。後ろちょっと置いて、で、ルービックキューブもこの辺置きましょうか。で、エッフェル塔ね、多分ここ置いたらちょっと危ないんですよね。あの、寝てる時にこう落ちてきたらこれぶっ刺さるんで危ないんで、やるとしたらこうかな。あー、悪くない悪くない。で、ゲーム機ですぐ遊べますよみたいな。で、あー、来ました、 T シャツって、ワイシャツ系ね、ワイシャツ系はこういう感じで置きます。んで、これなんだ、これ何、これタオルかな、タオルかな、これタオルだったら、タオルだったら便所の上だよね、やっぱり。困った時は便所の上ですね困った時は便所の上んで、あー、しましまのね、かわいい、あの、あれですね、なんだっけ、ポロシャツじゃねえや、あれ出てこない出てこない、パジャマね。んで、あ、パジャマシャツはすぐ取れるとかいいね、やっぱりパジャマ系はね。んで、あー、出ました、パンツ出ました。パンツはタオルなのかな、これ。まあ、とりあえずこの感じ、同じ系統のものを置いてって、あー、出ました、パンツね。はい、まあ、ではパンツゾーン来ました、パンツゾーン。んで、あー、出ました、パンツね。やばいね、これ非常に高いですね、パンツ率が。んで、トイレットペーパーはね、基本的に人によるんだけど、こういう床の場合ってやっぱりさ、ここに置いてることが多いよね。これはなんだ、これどういう本なんだろうね、わからないな俺。んで、置けない、え、置けない、どうしよう、え、どうしよっかな、置けないな。一旦ここ置いて、これは、あ、謎のもんで出てきましたね、また。いや、マジか、ちょっと待って、この辺さ、片付ける、一旦定規系とかさ、え、定規類どこ置いたいんだろうな、これ。この辺も置きたいんですけどよ、置けないんだよね。ちょっと待ってね。はい、こんな感じにしました。これを、このね、あの、透明の本らしきものはなんとなく美術系だと思ったんで、ここに置きました。あと定規ここにあって、ラジカセはね、右側に置きまして、豚のチキン箱をここに行きました。なんで、こんな感じでね、やっていこうかなと思います。これね、俺の予想は、料理のレシピ本だと思ってこっちに置きたいと思います。あえてね。なんで、うん、絶対違うっていうのは分かってるんだけど、立てられないしね、そもそも。だから違うっていうのは分かってるんだけど、あえてね、これをね、料理のレシピ本だと思って、この辺に置きたいと思います。さあ、行きましょう。次は、あ、可愛い T シャツ出てきたね。なんかホラーゲームのキャラの T シャツみたいだけど、とりあえずキャラも上に置きます。次ラストかな。さあ、ラストは何か。お、ズボンか、ズボンね、なるほど。ズボンはやっぱりね、同じところを置きたい気はするんですけど、この上だけ取って、あ、同じ柄かな、これ。あ、同じ柄だったわ。
やっぱさ、ズボンってさ、同じ柄の場合多いよね。俺もね、同じ柄にしたりするんだけど、これちょっと違うかったね。でも金色がついてるわ。ちょっとレアなやつだった。レアとかあるのか知らないけど。よし、こんな感じで置きます。あ、ポロシャツ、待って、ポロシャツはポロシャツ上置きたいよね。んで、ポロポロにして、で、 T シャツ置きます。よし、こんな感じにして、いいじゃん。よくないこれ。種類別にやってるみたいな。あ、待って、靴マジで1個しかないんだけど、これは何なんだろうね。あれかな、1個なくしたのかな。でも高級そうな靴だからさ、ワンチャンその、なんつうんだろうね、有名人のなんつうんだろう、靴みたいなので、一足だけもらったみたいな、もらったっていうかメルカリで買ったみたいな感じかな。有名人がマイケル・ジャクソンが履いた靴みたいなやつをメルカリで買った可能性もあるよね。んで、こんな感じでやりました。なかなか良くないこれ。割とセンスあるっちゃあるよね。あるっちゃあるよね。で、この間からね、まだね、増えてくるかもしれないんで、キーボードとかもね、ないんで、おそらくね、こちら側からキーボードが出てくるんじゃないかなと思います。さあ、見ていきましょうかね。いやー、トイレちょっと後に、いや、トイレ先にしましょう。で、これ何が出てくる？ささみくですね。さあ、タオルね。タオルって、やっぱここだねーって感じですよね、やっぱり。で、次が、石鹸ね。石鹸は、歯ブラシの近く置くのあれだから、この辺。よし、いい感じ。で、これタオル。これもタオルだから、どうしよう。え、これ、タオルだよね、これ。え、これタオルだと俺思ってるんだけど、一旦ここ置くわ。んで、次は、あ、コップね。コップはやっぱここでしょ。やっぱね、なんつうんだ、洗面台ってさ、まあ、部屋によると思うけど、物が多くなりがちだよね、こういう感じで。で、これは何ですか？これは何ですか？うがい薬みたいなやつかな。うがい薬みたいなやつの可能性があるな。で、この辺、あ、置ける。じゃ、この辺置いて、うがい薬だったらでも、これね、この辺置いて、何？もういろいろ出てきてよくわかんない。香水か何かかな。でもさ、トイレで出てくるってことは、トイレで使う何かなんだと思うから、何？なんか、そんなにやったら割れちゃうって。瓶だよ、これ。割れちゃうって。で、あ、ブラシね。ブラシ系、ここに置いたらやばいですね。え、ブラシ系は、ここら辺置く場所があんまりないんで、多分この中とか置けない？一旦トイレに置かせてもらって。ブラシでしょ？どうしよっかな。待って。こっち開ける？あ、さすがに開けないと。水とかは出せない。シャワーも浴びれない。んで、ちょっとできるところをね、ことをね。何？いや、もったいないって、水。誰もやってないのに。流しちゃったな。で、こんな感じで、すぐ使いそうなものっていうのは置いといて、トイレの中は開けられない。ちょっともう一回流しとこうか。よし。で、何これ？シャンプー？シャンプー？あ、待って。え、これ一緒になってんじゃん。トイレと風呂。違う。トイレと風呂が一緒になってるんだ。え、だからシャンプーとかも、すぐに取れる方がいいよね。こういう感じで。いいね。こんな感じで置いて。あ、口、なるほどね。いや、この部屋すごいね。なんか、一体感あるね。トイレと風呂が一緒って。俺初めて見たけど。さあ、見ていきましょう。これは何ですか？これは何ですか？学校に置いてあるさ、心臓がさ、止まった時に使うやつかな、これ。心肺蘇生のやつじゃない、これ。違う？俺、そうだと思ってしまったんだけど。この辺置いて、心肺蘇生をここに置いて、出ました。下着ですね。下着ちゃんは、どうしよっかな、これ、綺麗に畳めてるからな。ここ。ここに置いて、あ、待って。これ回転させて、奥。いいね。いい感じだね。で、これ感じ、こんな感じでやります。次は？何か出る。これは？何これ？何これ？え？これ何これ？え？何これ？もう何かわからないんだけど。これ何これ？バスボム？これバスボムかな？で、バスボムここ置いたら危険だよね。全部風呂場の中入っちゃうみたいな。この辺かな？
バスボムはちょっと奥の方でいいかなと思ってます。バスボムだからね。あ、縦にしか入れられない。どうしようかな。こんな感じで置く。多分俺バスボムだと思うんだよね。あ、シャンプー、あ、リンスとシャンプーか。まあこんな感じで置いて、トイレットペーパー2つ目ね。まあ横かな、とりあえずこんな感じで置いて、次何入れる。はい、トイレットペーパーまたか。まあだからあんまり、なんかあんまり積み上げすぎたらさ、良くないんじゃないのこれ。わかんないけど。おっとおっとおっと、バスタオル来ましたね。バスタオルか。一旦やっぱトイレに置きますよね。あ、トイレ置けなかった。風呂場の中置いて、どう、こことかかけられないか。ちょっとバスタオルさ、この辺とか置けないね。え、待って、でかいもん来たな。え、どうしよう。バスタオルって、やばくないバスタオルはやばいでしょ。ちょっと待ってね。この辺とか置けないしな。え、どうしようどうしよう。待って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 。バスタオルがさ、急にやばすぎて、バスタオルが、急にやばすぎて、すぐ困るんですけど、どうしよっかな。これをさ、入るね。この辺に置いて、あ、引き出しもあんのか。なるほどね。引き出しがあるんだったら、ゲーム機とか置くのもありかな、この中に。ゲーム機とか置いて、いやでも携帯はね、この辺置きたいよね。すぐに使える、使いたいものだから。で、いいね。めっちゃ良くないこれ。え、流れ来てます。流れ来てます、めちゃめちゃ。よし。これで行って、さあ次。これは、バスボム？バスボムかな？バスボムはでもあるよね。なんだろうね、これパンパースみたいですかな。で、何これ？ゴミ箱？ゴミ箱っぽいね。ゴミ箱は、どうしようかな？この辺かな？あ、いいね。あ、トイレの横のゴミ箱でしょ？いいね、めちゃめちゃ。この辺に置いて、フライパン？フライパンは一旦やっぱりね、まあ、トイレの上って言いたかったんですけど、風呂場の中ですね。置いて、フライパンだからやっぱりこれですね。IH じゃん。IH。んで、次に、あ、終わりか。なるほど、こんな感じでやります。いい感じなんじゃないかな、今のところ。リンスとシャンプーとボディーソープないんだね。ボディーソープ今んとこないから、もしかしたらこっちから出てくるのかな。さあ、開いていきましょう。こっち3つあるから結構量あるんだよね。ささみ肉出まして、さあ、コップ。まあ、コップに関しては、やっぱりこういう棚に置くってのはあるんだよね。これ、あ、うわ、どうしよっかな。これ人によって分かれるね。この中にコップ置くとか、あるもんね。どうしよっかな。いや、でもさ、あんま高いとこ置きすぎたらさ、良くないんだよね。この辺にしとく？一旦。で、あ、コップね。あ、ラブリーコップね。別にでも一人暮らしって感じするから、ラブリーってわけでもないのかな？コップ類ね。陶器類やっぱさ、あんまりさ、上に置きたくないんだけど、下すぎてもさ、なんか、虫湧いた時に嫌じゃん。なんとなく。さあ、見ていきましょう。これは塩コショウみたいなやつかな。塩コショウみたいなやつはすぐにできるように置いといて、ん？哺乳瓶ですか？哺乳瓶来ましたね、皆さん。哺乳瓶。哺乳瓶来ましたんで、とりあえずここに置きます。お皿ね。お皿も、に関しては、ここもいけるんだ。これはやばいですね。なんで、いや、でも中にしまうのもありなんだよな。でも中にしまうって、どうなんだろう。すぐに取れる方がいい気がするんだよね。こんな感じで置いて、ボール。あ、これ器系ね。器系も、まあ、この辺置きます。器系また、あ、あ、待って、すごいこれ、見て。これ、2つ重ねられるこのゲーム。すげえな、本当に。で、やって、あ、お皿ね、お皿も重ねられるんですね、これが。完璧ですね。さあ、もうちょっとなんじゃないか？さあ、2つ目いきましょう。タオルなんで、タオルは一旦この流し台が入れて、かけられないかな、この辺とか。来たねー。めちゃめちゃいい感じにかけられました。いい感じですね、これで。フォークみたいなやつが出てきたんで、フォークに関しては引き出し系が、あ、待って、なんか、それらしきところがあるね。フォークはしまえってことかな、ここに。そんな感じするよね。いいね。んで、これはナイフ。ナイフ、ライフ、こんな感じで置いて、スプーンね。あ、この流れは、いい感じですね。んで、もう一個来たんだけど。もう一個タオル来たんだけどね。
あ、なるほど。予備のタオルだから引き出しにしまえよと。完璧ですね。めちゃめちゃ読めてます。で、これで洗剤を置きます。で、シャンプーは、あー、でもシャンプーじゃねえ食器洗い洗剤とシャンプーじゃないボディーソープじゃないやつね、手洗いのやつね。で、中に入れてる場合も多いんだよね、割とね。これね、こういう感じで置いてる場合も全然あるんで、これでもいいな。うん、これでいこうか。よし、来ました。辛そうなやつ来たな。デスソースみたいなやつ来たんだけど、まあこれもおそらく、まあそういうね、なんつうんだ、調味料系なんで、すぐに取れる場所がいいよね。調味料系中入れようかな。ちょっと調味料系をね、中に入れたいと思います。塩とかはね、おそらく、待って。調味料じゃないかもしんない、これ。みんなこれ、調味料じゃないかもしんない。ちょっと待ってね。調味料じゃないかもしんない。これあれだよね、虫の。これ虫のやつだったわ。ごめんなさい。これ多分虫のやつだわ。なんで、調味料と一緒にしない方がいいわ。虫のやつなんで、すごいね、ちゃんと考えられてるわ。虫置きのやつね。これは、なんだろう。これなんだろうな。いや、マジでわからん。でもそんなめっちゃ使いそうなわけでもないから、よくわかんないこのなんかマシングッズみたいなやつは置いといて、これはもうね、ここでしょ。まな板はね、まな板こっちでもいいんだけど、こっちに置きましょう。はい。で、これで、この辺に置けない？あ、置けないか。ちょっと待って。まあ、こういう感じで置いて、いや、これよく使うのかな？この辺でいいか。で、うわぁ、でかいので来たね。でかいお鍋ね。でかいお鍋はでもしまいたいよね。なるべく。なんで、でかいお鍋はこんな感じでしまっといて、あ、油系もよく使うからね。油料理はめちゃめちゃ使うから、この辺置いて、もうコンセントの近くってのあんま良くない気がするんで、こうしようかな。良くないこれ。油料理はこっちでさ、油浸すからさ、いいじゃん。で、あ、出ました、哺乳瓶ね。哺乳瓶2個目来まして、これは何なんだ？マジでわからんんだけど。マジでわからんのやけど、これ。とりあえず、まあ巻物みたいなやつなんで、この辺置きます。さあ、これはチーズ？チーズかな？ちょっと見ていい？チーズか何かかな？これは。これは何でしょうかね？何でしょうかこれ。これ何でしょう？これな、何これ？マジでわかんないんだけど。緑と黄色でしょ？なんか食べ物なのかな？食べ物の可能性はあるよね。食べ物でもこんなとこ置いて大丈夫？僕？わかんないね、あれ。さあ、ああ、こういうね、食器類は、かけられたりしないかな？こういうなんか、こういうものって。これかけてることが多いんだけど。さあ、二つ目終わりまして、ヘラね、ヘラ。で、上は、もう一個入るね。お箸とか入れたいね、この辺に。さあ、ラスト見ていきましょう。さあ、ささみ肉出まして、来ました、キーボード、ついに来た。ついに待ってたから、俺、ずっとキーボードをね。これ、向き、大丈夫かな？ OK！ もう来ました。これでね、完璧ですよ。ようやくキーボード来たんでね。なんで、この段ボールに入れちゃったんだろうね。で、あ、お皿ね。お皿も、ここに置きます。真ん中ちょっとまだね、何も入れてないから、入れたいんですよね、なるべく。で、あ、ガラス系ね。ガラス系もやっぱここかな？コップなんで。ナイフ来ました。ナイフはこう置きましょう。もうこっち側に置いたらね、ちょっと危ないんで、こう置こう。やっぱり。刃がね、向こう側になるように置いて、あー、スプーン系ね。スプーンに関しても、下の引き出しかな。これ多分ね、まあ、何が合ってるとかね、ないんだけど、てかさ、これ一人暮らしにしては結構な、食器の量な気がするんだけど。割とさ、必要最低限以上のものっていうのはさ、あるよね。おそらく。これはなんだ？あれかな、ビール瓶の蓋抜くやつかな。で、これが、あ、来ました、スポンジ。忘れてたわ。スポンジないと洗剤だけつけたらやばいもんね。なるほどね。あ、これあれじゃない、スポンジのさ、買い替えじゃない？絶対そうだ。スポンジの買い替えのやつだ。だったらこの辺かな。いや、でも、日頃からめっちゃ使うものじゃなければ、ラップだ、これ。ラップじゃん。
ラップに関しては、よく使う、いや、人によるのかな。この辺でいいか、別に。で、人によるってはめっちゃ使うんですけど。で、あー、これね、ポット系ね。ポット系はやっぱりコンセントの近く置きたいんで、この辺でいいかな。んで、あ、くっつけ、ようやく来たね。あの、俺の、あれはなかったみたいだね。あの、メルカリで、あの、有名人の靴っていう、その推測は、あの、外れてたみたいですね、おそらく、これは。こんな感じ見ると。んで、置きます。で、ここ置けるかな?いける?オッケー!完璧!もう靴はこう置きたいよね。で、これ、あ、近寄せることもできるんだ、こうやってね。なるほどね。んで、次見ていきましょう。これに関しても、もう入らないんだよね、でも。だから、よく使うものっていうのを、ここに置くってのもありなんですよね。一旦置いていい?コップね。コップ系はね、もうこの辺って決まってるんで、俺は。で、ガラス系、いい。で、あ、お皿ね。あ、小皿ね。小皿。小皿に関しては、皿系をここ置きたいんだけど、置けないんで。あー、どうしよう。いや、これ、困るね。どうしようかな。コップ系頭に置いてきたら怖いよね。コップ頭に置いてきたら怖いから。いや、でも、こうしようか。こうします。こうしたいと思います。一旦ね。ここ置けない?あ、置けない。あ、ちょっと置けるのかな。この奥のところ置けないな。んで、よし。こんな感じでやってって、いいんじゃない?悪くないんじゃないかな、これ。今のところ。で、お皿を、小皿を下に置きます。いや、待って。こうしたい。ボールは上の方にしたい。あ、待って、雲がいる。リアルの方で雲がいるんだけど、ちょっと待って。このさ、台所のことじゃなくて、ゲームのことじゃなくて、リアルの俺のところにさ、部屋のところにさ、雲がいるからちょっと待って。はい、ちょっと追い払ってきました。まさかね、あの、台所のさ、ところいじってたら、リアルに雲が出てくると思わなかった。さあ、見ていきましょう。小皿系ね。あ、ちょっと待って。ちょっと違う、黄色い黄ばんでるね。あんまり洗えてないね、お皿なんで、ここ置きましょうか。そういう考察もできんのか。でも多分そういうことじゃないと思うんだけど、あえて、今洗ってます感ちょっと出したいな。あ、いいな、そういうのも。なかなか。んで、これソルトかな?ソルトなんで、こういう系もね、あの、この辺置いて、いいんじゃない?で、これはブラックペッパー胡椒みたいなやつだよね、おそらく。と、急に出てくんじゃん。しかも長いタイプの。あ、待って、これトイレットペーパーじゃないわ。キッチンペーパーだ。キッチン、トイレットペーパーじゃなかった。キッチンペーパーじゃん。焼くと、キッチンペーパー。んで、あ、この辺置きたいな。いいね、いいね、いいね。んで、うわ、ここでまたスプーン出てくるか。待ってね。あ、終わりじゃない?待って、終わりじゃないこれ。え、待って。めちゃめちゃなんか赤いマークついてんだけど。帰ろうってことかな。帰るものがいっぱいあるな。とりあえず、スプーンね。スプーンね、もう、どうしよっかな。これ困るな。スプーンもしまわないといけないっぽい気もするんだよね。んで、買い替えのね、ものっていうのも、うわ、どうしよう、これ困るな。これしまえない？え、どうしよう、これ。だって埋まってんだもん。スプーンがもう埋まってんだもん。あ、いける！いけんの、これ。めっちゃいいじゃん。で、これにして、んで、この、なんか、栓抜きみたいなやつを、置けない?置けないか。多分これも倉庫にしまわないといけないんですよね。んで、いや、これちょっと、ここ置かしてもらうか。置かしてもらいます。あ、ダメっぽいね。ダメっぽいんで。あれ、これどこ置いたいんだろう。これ、あれかな?この中に入れないといけませんよ、みたいなやつかな。こういう感じ?これで。あ、そうっぽいね。おそらくこの中に入れましょうって感じなんで、まあ、やっぱりパズル要素みたいなのはあるよね。あ、いい、これでいいや、これでいい。んで、食器に関しては、やっぱり洗い残しじゃなかったみたいですね。置いて、ポットが違うって言ってんだよね。あとこのソルト系、あとこれも違うっていう感じに言ってるんで、あ、これかな?油ここダメ?
油がダメって言われてる、倉庫にしまわないといけないのか油は。なるほどね。まあこのゴキジェット系も割と前の方に置いときたいんだよね。食欲失せるけど中入れとく、こっちので。油系もよく使うのこっち置いて、うーん、割と倉庫にしまうものが多いのかな俺的に思ったのは。でポットは、ポットに関してもしまえってことなのかな、これ。そういうこと、そういう感じかな。ポットも、あー、しまってほしいのかな、ポットに関しても。そんなに使わないのかな、この子は。この子自体は。なんで、これ調味料と勘違いしてさ、これ使ったりしないよね。大丈夫？そこだけが俺一番の心配なんだけど。んで、あ、待って。大丈夫？これで、塩系も、ほんじゃこっち置きたいよね。どうせなら。これ、こうなっちゃうんだけどね。どうしよう。これも多分しまってほしいんでしょう。そんなめっちゃ使うもんじゃないから、この辺でいいかな。んで、本に関しては、あっち置けってことなんだ、おそらく。そういうことだ。どうしようかな。どの辺置こうかな。このしまえないかな、この横に。本。本をしまえ、いけます。完璧。で、これで、あとこの辺とかピカピカ光ってない。これここが良かったなぁ。航空置けないし。これ、あんま使わないのかな？この子。あ、この辺か。あ、音楽聴きながら、パソコンするみたいな感じ？いいね。で、サッカーボールに関しては、どの辺置くのが正解なんだろうね、サッカーボール。あ、この辺でいいのかな？これでいい？いいんじゃない？んで、光ってない。あ、いいんじゃない？これ。いける？あ、これがダメ？なんで？なんで？なんでダメなの？これ。もっと、もっと見える場所に置けってことかな。じゃあもうここ。完璧。はい、こんな感じの部屋になりまして。いや、いいんじゃないかな。で、この中にクローゼットこう開けたら、こう下着とかはね、見えなくて、ここに入ってますみたいな。いいね。ちょっとね、タオルの関係でね、こっちの方が綺麗だったんで、下着ね、下に入れたかったんですけど、下着だけに。なんですけど、ちょっとこっちの方が綺麗だ。なんか出ちゃったんだけどね。なんか出ちゃったんだけど。とりあえずしまいます。で、トイレはこんな感じですね。まあ、ここに歯ブラシセット置いてあって、こっちにマニキュアみたいなのあって、石鹸あって、タオルで拭いて、ゴミ箱あります。で、キッチンペーパー、ここにありまして、シャンプーがあると。で、こっちに関しては、割とコンパクトにできたんじゃないかな。ちょっとね、嫌だなと思ったのはこれですね。調味料の横にゴキジェットみたいなのがあるのがちょっと怖いですね。で、あとは食器系はこの辺。ちょっとね、空きがあるんですけど。で、この辺に、あれですね、銀色のやつね。で、これはトースターですね。トースター横に置くのもいいよね。縦に置きたいな、でも俺。で、哺乳瓶でしょ。で、ラップ。ラップどれぐらい使うかによるよね、正直。で、まあ、この辺置いて、OK。いや、いいんじゃないかな、これ。結構良くない？特にさ、キッチンとか割と良くないか？はい、こんな感じでやっていきました。さあ、これで合格もらえるんじゃないでしょうか。さあ、行きましょう。おー、いい、あ、ちょっと待って。ちょっと下すぎたな、アングル。もうちょっと上が良かったな。で？え？あ、これあれか、最後に見た部屋がこうなるのか。授業は月曜日から、私も大学生。あ、大学生だったんだ。授業ってことは、あれだね。学生なんだね、まだ。なるほど。なるほどね。大学生だったんだね。一人暮らしの大学生って感じがするね。さあ、続いて、2007年ですね。またなんか個性の強そうな部屋来たんですけど、こちら、次回ね、やっていきたいと思います。いや、めちゃめちゃ散らかってんな。